こちらソウル駅10番出口、もう向こうにはもうソウル駅見えてますからね。ソウル駅地下鉄10番出口から徒歩何十秒のもう目の前に見えておりますのホテルに泊まりたいと思います。いや、めちゃくちゃ近くて、ソウル駅で用事がある方やソウル駅から移動したいという方にはとても立地的にはおすすめできるホテルなんじゃないでしょうか。それでは行ってみましょう。すごい坂だね、超斜めなんだけど。はい、もう到着しました。こちらです、ホテルリッっていうところです一泊も結構5000円ぐらいとお得だったんですよね。そしてもうこれぐらいね、ソウル駅が本当目の前に見えるぐらい立地がいいので、ちょっと一回泊まってみたいなと思いまして、はい、それでは行ってみましょう。あ、にゃんせ、あ、ちぇさんだ、かんさんだ、ね、ここにも宿泊料金書いてあります。シングル5万、おちょの5万5千ウォン、ダブルでも6万5千ウォンなんですね。めっちゃお得じゃない。しかもピークシーズンでちょっとマノンちょっと増えるぐらいの金額です。立地的にはすごいお得な気がする。はい、到着しました。こちらが今日泊まる部屋です。おー、まあ正直ちょっとカバン広げるには狭いかな、ここがね。で、こちら、ルームキー、はい、いただきました。これ持ち運ぶのも大変だなカードがでかい、まあなくしづらいけどね。で、ベッドはこちらシングルですね。サイズどれぐらいなんだろうな、僕一回寝てみる。ちょっと広いかな、手伸ばしても、まあ、多少大丈夫でした。で、こちらエアコンもちゃんとあるし、じゃあハンガーですねと、お、ベッド横にコンセントがしっかりある。ちょっと刺しづらそうだけど、これ刺せるかな、うん、でもこれがあれば、はい、しっかりと充電しながら寝ることできます。あとこれ何、温度かな、チャロン温度ちょんちょん、うん、え、でもこれは床ベッドどっちだろう。なんか、はい、あったかくなる、多分部屋があったかくなるのかな。じゃあ温度るかな、だから寒い時も大丈夫ですね。で、こちらにはあテレビも一応あるんですね。テレビがあります。そして、あ、ちゃんとドライヤー、水、あとタオルのセットもあるし、トイレットペーパーの予備ですね。あとこちらに鏡も、はい、ございます。うーん、そんな感じかな。あ、そう、 Wi-Fi はねフリーで、はい、使えます。で、こちらがトイレとシャワールームですね。洗面台のシャワールームです。まあスペース的にもそうだな、1畳かな1畳ぐらいですね。はい、こちらトイレ、いやでも綺麗ですね。床もなんかすごい綺麗な感じする。うん、 OK、こんな感じです。あ、ちゃんとシャンプー類も、はい、揃ってますね。こういうのはありがたいですね。こういったあの簡易的な宿泊施設でもちゃんと、はい、泊まることができる。電気は？電気はどこだ？あ、これか。あった。うん、大丈夫です。ちゃんと着きました。はい、こちらが洗面台。はい、こちらがトイレです。はい、という形でとても、うん、まあ値段と立地考えたらまあそれなりのホテルですよね。このぐらいの値段でお得に泊まれて、しかも立地がいいので、まあそうですね、贅沢は言えないという形で、でも本当に移動する時間とかそういうのがもったいない、とりあえず寝るだけでもいいっていう方にはおすすめですし、明日空港まで朝早かったりとか、ソウルの地方とか行くのに朝早くの KTX 乗らなきゃいけないっていう方には、こういうところで泊まってもうすぐに行けるっていうのはもうとても便利な使い方だと思うんで、こういうホテルがあるのはありがたいですよね。っていう形で、まあ一回寝てみて、あとは音ですね、どれぐらいあのちょっと周りの音が聞こえるかとか、すぐもうね、ここドアなんで、もうドアからね、廊下の音とかどれぐらい聞こえてしまうのかとか、ちょっと気になるところはあるんで、また泊まってみて、はい、感想を、ご紹介したいと思います。まあとりあえず今日はですね、はい、木管しようかと思っております。髪型がいつもと違うマジャヨ、
今日はですね、帽子かぶってて、頭ぐっちゃぐちゃだったんですけど、で、帽子かぶったまま配信しようかなと思ったんですけど、戻ってきて、こう、ババってやったら、まあまあいいか、つって。おお今日のゲストです。じゃーん、サットン先生、アニャッセヨー。あ、本当だ、めっちゃ見られてる。アニャッセヨー。出るから。SD いっぱいつくからね。芸能人カメラ、ほら、それねって言われてるよ。ね、溢れとるよね。いじられ始めた。はい、というわけで、今日こちらホテルリッドに泊まってきました。はい、部屋はちょっと狭かったんですけど、快適に寝ることできて、で、立地もね、こちらもうソウル駅もうすぐ見えるし、こういった形の簡易的な宿泊ホテルがあるのがいいなって思いました。利用者は海外の方がなんか多い感じがしましたね。海外の方がすごく泊まっておりました。で、問題点とかはあんまりなんかトラブルとかは全然なかったですね。夜も本当静かだったんですよ。狭いんで結構壁とか薄いのかなってちょっと思ったんですけど、全然物音も聞こえず、周りのね方がとても静かに利用されていたのかもしれないんですけど、全然物音は聞こえず快適に寝ることできました。一泊僕は5000円ぐらいですよね。5000円ぐらいで、はい、泊まることできましたので、よかったらこちらのホテルも検討してみるのはいかがでしょうか。はい、という形で今日もハングルノートを見ていただきありがとうございました。ハングルノート加藤でした。こういった形で韓国のホテル情報もどんどん紹介していきたいと思っておりますので、よかったと思ったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。じゃあね。